どうもおはようございます。ドータです。年末に向かっておりまして、私ですね、9月に、マツダスポーツさんと、その準決クラブさんの工房にお邪魔した時のことを覚えていらっしゃいますでしょうか。あの時ですね、準決クラブの工場に別に遊びに行ったわけではなくて、遊びに行ったことは行ったんですけど、まあそのね、その時にも言ってたかもしれないですけど、まあこのグローブを作りたいということで、カタログには載ってないグローブも含めて自分のこのベストなものを選んでいくっていう企画だったんですね、あの時は。で、ここにも並んでると思うんですけども、こちらでございます。あずきブラウンの、通称あずきラインというのを作るのがね、非常に遅くなっていたので、まあ、その工房に行けてなかったっていうのがあったんで遅くなったんですけど、やっぱり行ってよかったなっていうふうに、思っております。で、今回なんですけども、まあ、ここに入っているのは10個なんですが、まだ増える可能性がなきにしもあらずということで、その中でちょっと順番にご紹介していこうかなっていうふうに思います。紹介する前にですね、まずあずきブラウンっていうのはこういう色なんですが、これね、あずきブラウンと、これSNS で、ツイッターの方で、ある方が、紐はタンでですね、ステッチはピンクの方がいいんじゃないかみたいな話で、まあ、いろんなお店さんありますけれども、そのパターンはあまりなかったので、じゃあそれで行こうっていうふうにその時思いました。ステッチはピンクにしてます。ステッチ紐のタンに、ピンクと、の、本体もピンクと、で、あずきブラウンというふうにしてます。ただ、投資用は、同色じゃないといけないので、それ以外のモデルはこういうカラーリングで統一しております。でラベルはエンジです。で、まず今私が持ってるものですね、これ401、これは別にカタログに載ってないっていうこともないんですけど、定番ではスタンダードシリーズっていう方に、載っております。で、これなぜ仕入れたかというと、401型っていうのはセカンド用みたいな感じなんですよね。セカンド用であまりこう補給面は広くなくて、この辺でしっかり、掴みたいとか、操作性を重視したいっていう方にとっては、定番のね、このアラミドシリーズでなかったので、作りましたということで、これもですね、かつてから人気で、僕は気にはしていたんですけど、アラミドでなかったというのはちょっとかなりポイントが、ポイントだったかなというふうに思います。なので401でございます。だから中学公式とかの項目の1個目とかにお勧めしたいというふうに思ってます。次これですね。これも去年やったかな、前スタンダードシリーズ2年前だったかと思うんですけどの時に、スタンダードシリーズの時に載ってたんですが、当て取りの折り返しのグローブって結構あるんですけど、その中でもまあその折り返しの中でもね、こう浅めのこう土手折りのポケットでありつつも深くも使えるという、これが確か614、そう614、メーカー様の、カタログにはこう書いてあります。614はですね、浅めで大きめの内足グラブ、ウェブ下で掴む、正面で当て取りできるっていうことなんで、使い方は2つそのままできるということなんで、まあまさにこういうグローブなかったんですよね。定番になかったということで、僕は好きなので入れました。で、ちょっとですね、浅村選手とか意識したウェブにしておりますので、これはですね、結構かなり僕の中で来てますので、多分これ内野で出てくれるんじゃないかと。今401614と来て、もう一個ね、これ確か定番としてなかった、これ、はい、508、これがですね、何かというと、これも結構ね、土手は狭めになってて、セカンドとかショートとか、そのあたりでですね、こうしっかり掴みたい方、土手はある程度狭めにできているので、掴めるといったようなモデルだったと思います。508はですね、人差し指からウェブの付け根あたりがポケットで、軟式ボールでも硬式ボールでも掴みやすい設計ということで、掴みやすいというのをメインにしてます。これも、カタログの定番にはないモデルでございます。ぜひよろしくお願いします。で、次ですね、ここからはあったと思います。あ、593ですね。593は、もともと純系グローブでは定番でかなり売れてるモデルとしてあったんですけど、これがまあ横にも結構あって、深さもあって、ウェブ下でガッチリ掴むっていう、まあこれは結構ね、皆さんご存知かと思います。深いポケットでしっかりと打球をキャッチできるということで、まあザ定番というふうに私は呼んでおりますので、あまり深くは説明はいらないかと思います。593ですね。はい、で次ですね、ここから外野手用なんですけど、外野手用の中でもですね、このこれ705です。これも早速欲しいというふうに言われているのですが、705はですね、
こう701型っていうのがずっと人気だったんですけど、もちろん今も人気です。でウェブ下でかっちり掴むようなパターンとは、逆で、もう少しこう下にパッとこう開いてるんですよね。わかりますか？パッと開いてて、701型っていうのが、こういう感じなんですよ。わかりますかね？こう、こっちの方が開いてると思いませんか？開いてないですか？でこっちの方がウェブ下で掴む感じの701型で、こちらがもうちょっと下に、操作性はもちろん両方いいんですが、こちらの方が内野手っぽく使えるガイアみたいな感じですね。でこっちが内野手っぽく使えないかってそんなこともなくですね、掴みやすいんですが、ポケットが中心寄りにあるのがこちら705でございます。こちらはですね、一般発売、定番に載っていないモデルでですね、オーダーがあっていろいろ見てるとかなり良かったっていうのがあって、何がかっていうと、その内野手からコンバートされた外野手にとってはですね、こういうモデルが欲しいんではないかということで、隠れてこれから来るだろうと。701も好きなんですけど、これはもっとこう仕上がりというか見た時に多分うわ綺麗だなっていう風に思う形だと思います。はい。でまあ中心ポケットよりの、外野手用ということで、こう705ですね、これかなりおすすめでございます。しかし売れてしまったということでございます。一応701は左も入れておりますのでね、これ左もあると。で次に投手用ですよね。もう投手用はですね、もうこれはもう決めてたのでいろいろ考えたんですけど、やはり111型、これ定番に出てる分ですね、これはやっぱり一番もうダントツで人気だなというふうに思いました。はい。これも、左も右も入れております。で、ステッチですね、このね、職人様の技が生きるようにこうすごいこう細かいステッチのね、ウェブにしました。はい。これをの左右も置いております。こんな感じのところですね。はい。という感じかな。うんですね。でまだまだこう実は新しい発見があるあり次第作っていくっていうスタイルを取っていきたいんですけども、今回は、もう割とこう自信作というか、工場を見に行って作ってよかったなっていうふうに今は思ってます。ということで、今日はこの辺で終わりましょうか。チャンネル登録、いいね、ツイッターフォローよろしくお願いします。では今日はこの辺でありがとうございます。ありあした